なあ、真宙。お前が求めているものは、手に入りにくい上に、つまらないものだ。たとえ手に入ったって、お前を幸せにするもんじゃない。吉野、どうして愛川は殺された？愛川は普通に生活してた。なのにどうしてこんな風に死ぬと決められたんだ。辻褄が合わない。なるほど。安物のサンダルにワンピースで、孤島に置き去りにされたわけか。さすがの私もこれではろくに魔法を使えんな。どんな手を使っても辻褄を合わせてやる。不破真宙、やはり君は魔法使いに合っているのね。貴様の妹を殺した犯人を私が見つけてやらなくてもいいというのか。見ろ吉野、俺らが止めようとしているもの。こんなのもうとくに世界はおかしくなってるんじゃないか。おのれ様、わかった。では姫様は。あの島で骨となる。全てはあなたの罪。俺が世界を救ってやるよ。世の中の関節は外れてしまった。ああ、なんと呪われた因果か。それを治すために生まれついたとは。